はい、22センチの丸皿、山桜材の塩削り、つばきをやっていきます。まだまだね、暑い日が続いておりますが、もう夏の終わりっていう感じはすごく感じますね。一時期の猛暑の時期に比べたら、もうだいぶ涼しくなったような気がします。まあ、言うても今、涼しくなったとはいえ、今まだ最高気温34度とか5度とかってなったりしとるんじゃないかな。まあ、言うてもなんかすごく涼しく感じますね。朝晩がね、過ごしやすくなったようなのがやっぱ大きいんでしょうかね。まあどっちにしろ相変わらずこの制作をやっているといつも汗だくです。すっごい汗でサウナに入ってくるんだよね。前回の動画の時にね、削った場所、ここら辺がね、結構目が入り組んでて、仕上げ削りなかなか手間取ったんですけど、今もう残っているところはね、平面の部分で、まあそうですね、目の方向も微妙にうねっている感じではあるんですが、とても削りやすい場所ではあるので、サクサクと仕上げは進んでいっております。この辺は縫ってますね。この表側ですね、この込み側の部分の仕上がりは、仕上げはひとまず一通りいきましたね。どうでしょう。まあちょっとずつね、また気づいたところがあったら調整してっていう繰り返しになりますね。で、あとはこっちの裏側、こっちの仕上げも進めていきます。ちょっとね、汚いかなという部分を探しては、構成していくっていう感じですね。
たね、ちょいちょい気になるところは目についてくると思うんで、そういうのはね、見つけ次第仕上げる、塗装するまでの間にね、全体を整えます。はい、表面終了。続いて裏面いきます。裏面の時はちょっとこのストッパーを金属のやつから樹脂のやつに変えます。今度ね、刃物がね外側に向かってどんどん出ていくんで、刃先を潰さないためにこの樹脂のタイプのストッパーに変えてやります。こんな感じでまた振り拭きで湿らせてからふやかしてやっていくっていうことですね。ここもね、また大変なところですね。お腹からめっちゃ汗かいて、この T シャツの下の汗でびっしょりです。もうなんかね、お腹とか背中とかこの辺りから汗をすごくかきますね。顔からは汗が。他の作業中の動画の中でもね、何度も同じことを言っとると思いますが、またその話かっていう感じですが、すいません。ついね、こう暑いと暑い暑いってね言ってしまいますね。寒くなるとさらに寒いですね。もうちょっとね、気の利いたことが言えるように、またネタを考えておきたいと思います。